はい、袋駅長です。で、今回はね、地元のね、家系ラーメン店の鈴木屋さんの飯テロです。で、ここの特徴はね、家系御三家の一つ本木屋で修行をしたご主人がね、上星川で大成功した鈴木屋の姉妹店として、ここ横浜の風俗街あけぼの町にオープンしたお店ですよ。で、直径やね、六角屋さんよりもスープはまろやかでね、麺は堺製麺製の中太平打ち麺で、小麦のね、風味が強い麺と、ノンスモークでね、赤身の柔らかい豚肩ロースを使っているところですね。で、今回はね、中盛りのチャーシュー麺に味玉をトッピング、麺の硬さを含めてね、味や油もね、普通でお願いしました。大判の海苔3枚とね、厚めで柔らかいチャーシュー4枚、それにほうれん草のおひたしで構成されています。で、それぞれの素材がね、手抜きのないどれも際立った感じで、特にまろやかでバランスの取れたスープとね、小麦の風味がね、強い麺にね、とっても感動しました。家系がダメな人もね、ここならいけるんじゃないかなと思いますよ。ぜひ。この味玉もね、黄身はトロトロ部分がね、それなりに残った状態の絶妙な硬さで、味も素材のね、味を崩さない程度の染み具合でね、自分好みでしたね。で、ここあけぼの町店はね、本店ほどは並ばないので、近くに寄られたら一度足を運んでみてはいかがですか。で、次回はね、あの品そばを食べに行こうと思ってますよ。で、遠くの視聴者さんはぜひ袋駅長の飯テロをよろしくお願いします。
登録をぜひ。ではでは。本日はご視聴誠にありがとうございました。番組登録高評価もぜひよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バーイ。